皆さん緊急事態です。見てください。これ多分昨日お酒飲んだんですかね。なんか誰かとお酒飲んだみたいでこれがありました。撮影をする約束してたんですね、昼から。なのに全然起きてこないんで、ちょっともう罰として顔に落書きして、でそのまますき家に行ってみたりしたいと思います。多分1年前ぐらいもやったんですけど、顔寝てる間に顔に落書きして、でそのまんますき家に行くっていうドッキリをして、店員さんに笑われるっていうやつやったんですけど、住んでる場所もね、もう違うんですよ。まあ罰として人に見られながら恥ずかしい思いをしろ企画ということで、顔に早速落書きをしていきたいと思います。もうさっき見たんですけど、泥酔全然起きひんやつなってるから、もうほんま起きてこないと思う。しかも何よりも撮影の時間まで寝てるっていう罰です。じゃあ落書きしていくか。デレレデレレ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 レそういえばメイク動画出しなかったか、ここでやっとこう。毎日メイク渦巻きになると思うんですよ。トーンアップ。私の毎日メイクはこんな感じです。で起こしていきたいと思います。おい起きろ、おい。何分経ってると思ってんの、一日って。今日何時って言ってた。まだお酒飲んでたんやろうけどさ。ちょ、もう起きて。何分経ってるの。もう寝すぎてるから、寝起きでいきなり付き合いって対決しよう、させたろうと思って。お疲れの自信だな。うん。え？マジで。え？マジで無理。無理、もう起きて。死ぬって。ああ、だったお前の勝ち。コウさん早く来て、起きて、来い、豚の散歩や。早くズボン履いて、もうそのままにズボン履いて。水くれ、ちょっと顔洗わして。無理。はぁ、お前はぁ、洗わんや、いつも洗うわ。洗わんや、口くずつだ。こっちに行き、なんか足の前についてる。はぁ、お前麻薬してる。麻薬してる。トーンアップ。早くして。早くしてイライラの香水なんか。え、なんで靴下を履いたらあかんの。寝起きの曲からやな。はい、行くよ。どうせいつも靴下履かんねんから。もうすぐ付き合いにつきますけど。もうゲーでそう。なんで？まさか2日ですか。普通に2日目やし。もう今好きよ、絶対壊れんの俺。壊れへんの。ああ、なんで？疲れた。もう見えへん。いや、ええわ、自分で頼むわ。手が選んだろ。
なんかガッツリしたもん食べられへん。もうマジで何も食べられへん。この携帯は、携帯はもう隠してる、お前が遅いから。ほんまに無理かもしれん。それって好きじゃないと思うよ。お前ありそう。待って、コウ君のお母さんの名前って何やったっけ。え、お母さんの名前トモコ。あ、それトモコや。待って、イライラしてる。ちょっと吐きそうやね。俺ほんまに食わねえんだよ今日は。ご注文ありがとうございます。プリンしか頼まなかった。プリン、プリン、プリン、プリン。そうそう、ちょっと未熟にしていこう。ビジタンとやったっけ。ビジタン変な人がね、ビジタン。うん、プリンだけでも吐きそうかもしれない。トモコだけにな。え、トモコだけにな。わかりしゅ。俺どうか。あ、はい、ありがとうございます。でもめちゃめちゃ頼んでる。あ、すいません、あのこれ水牛マックスまで入れてもらいます。ありがとうございます。うわー、うわー、来ます。ありがとうございます。マネージャー、はい、はい、はい、好きやった。笑うな。ちょっと口指差してもらって。No。 また笑ってねえけど。笑うなよ。人の褒めてあんま笑うなよ。どう言っていい。ウーバーイーツは人に笑われた。ウーバーイーツは人に笑わない。本当にメールだけやったらいいの。夜行券って何だけやったらいいの。見て笑うの普通に失礼やな。どうしてんの。一応普通に撮ってるだけ。遠いから喋らない。家で撮ろうか。そうしよう。読んでちょっと面白い。うん、そうしよう。手上げのちゃう、呼ぶね。うん。お待たせいたしました。すみません、ちょっと入らなくて。 お持ち帰りの箱もらえますか。ごめんなさい、少々お待ちください。でも、豚汁もめちゃくちゃうまい。あ、これがいいです。すみません、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。めちゃくちゃうまい。どんだけ入らんのか思ってたんです、うん、どんなに自分のいいと相談できてないねんと思われて。はい、はい、え、そうやって入れるの。そうやって入れるんですよ。なんかスプーンとかで入れていくやん。世界一入れの前でいい。え、もう俺世界一入れの前でいい。これできたよ。これできたよ。ここまでうまい見たことない。帰ろうか。うん、寝起き好きやねん。何経路。ありがとうございます。マイクカードもじゃなかったです。持ってないです。ごちそうさまでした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 。どういう企画にする。何が今日今から、うん、もうとりあえずなんかこういうのっていうかゆるい系の動画。2分ぐらいの尺。2分の2やめて。2分ぐらいの尺にして。それやめて。短めの2分ぐらいの尺。おかえり。じゃあほんまあのさ、ちょっと言っていい。あのガチで世界一息臭いで歯磨きしてみます。じゃあお前さ、ほんまにガチで歯磨きしてる。お前世界一臭いわ。新時代結構再生数いった。それより臭いだろ。新時代は。お前マジでダメって。お前死ねやお前。悪いって。マジやお前。えぐいって。
って、ずっとこれ。寝ながら。やばいって。お前、俺寝ただけや。ちょっと遅刻しただけ。あれずっと寝てたから。だから笑ってたんや。あいたろうと。もうエルさん止めしてたもん。50代のオエルが3度見しょったん思ってたんやん。何お前取れへんやん。いやなんか汗かいてコークで汗かくからさ、汗かいて取れへんよ。あのおじい用にしといた、自然にしといた。水飛んできたやめて。あれそれ言える立場だっけ。これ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 、なんか取れたかないのに石を回すなと思ってて。眉毛も見て。おーいおーい、お前西郷隆盛やんけ。ちょうどや、太いし。お前の眉毛変なのやで。変なの。うん、え、鏡でも変なのやで。変なの。うん、変なのってあんま言わんねん。眉毛変やでじゃんけ、変なのやで。うん、気をつけてね、もうこれ。あ、すいません。うん、それはほんまに、あの、別に飲むのはいいけど、次の日ちゃんと来て。はい、今後は、お酒を飲むにしろ、次の日は行けるようにということで。なあ、それは別にすいません。この動画が上がってる時に、夜の独り言上がってますんで、ぜひこのまま飛んでみてください。もうすぐ10万人いくんで、ぜひ。この動画がいいなって思ったら、グッドボタン、チャンネル登録、高評価、コメント、ありがとうございます。親子でよろしくお願いします。カムシで、マフィー。